こんにちは、クルチロモリ、活動支援資金回収ボックス型自動販売機、設置式の開催のあたり、多くの皆さんご参加いただきましてありがとうございます。皆さんもご承知の通り、クルチロモリ100年プロジェクトは沖縄の三線のサウザイとして使われているクルチ琉球黒檀を育て100年後の未来へ引き継いでいくという壮大な計画であります。三線の祖赤犬子生誕の地である読谷村でクルチロモリ100年プロジェクトがスタートしまして、今年で15年目となります。このプロジェクトが100年を迎える2108年には読谷村政200周年を迎えることからも、村民と行政が一体となった壮大なプロジェクトとなっております。そして今回設置する自動販売機は社会貢献の一環として設計されました。この自動販売機はクルチロモリ100年プロジェクトのプロジェクトと連携し、その活動を長期的なサイクルで支援していただくものです。実行委員会の活動をサポートするだけでなく、賛同者にも持続可能な開発目標 SDGs に関するメッセージを伝える役割も果たします。これから先も私たち関係者とこのプロジェクトに対するご理解とご協力を深めていく所存でございます。この壮大な使命を達成するために皆様のご理解とご協力をよろしくお願いします。私たちはクルチロモリ100年プロジェクトの心からの共感を寄せ、その成功に向けて力を合わせてまいります。皆様方のご支援により感謝し、これからもより一層のご協力をお願いします。また今月秋分の日にはいつもの、育児祭も、夕方から行われるということですから、多くの皆さんの、育児祭への参加もよろしくお願いしたいと思います。どうぞ今後とも一層のご支援を賜りますようよろしくお願い申し上げご挨拶といたします。本日はどうもありがとうございます。